どうも、今回なんですけれども、今回はですね、小よりを使ってくしゃみの方を我慢していきたいと思います。で、前回はちょっとね失敗してしまったんですけれども、今回はこれ絶対できると思うんで、今回できたら高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。ごめんなさい、もう一回いきます。もう一回やらせてください。いきます。じゃあ